こんにちは、村雲です。今回の動画では先日レクサスから発表された NX の年次改良モデルに新規追加された仕様であるオーバートレールの実車が名古屋のミッドランドスクエアに展示されていましたので、そちらの内外装紹介を特別装備と合わせて紹介していきます。NX 改良モデル全般の解説についてはこちらの過去動画にて行っています。それではご覧ください。まずはオーバートレイルのコンセプトについてです。オーバートレイルのコンセプトは人と自然とモビリティの共生となっており、多様なアウトドアスタイルに寄り添う特別装備が与えられています。パワートレーンに関してはオーバートレイルグレードには3種類のパワートレーンが設定されており、内訳としては直列4気筒 2.5 リッターガソリンにモーターを組み合わせたハイブリッド仕様である 350H、さらに大容量のバッテリーを組み合わせたプラグインハイブリッド仕様である 450H プラス、直列4気筒 2.4 リッターターボエンジン仕様である350が設定されています。オーバートレールグレードには直列4気筒 2.5 リッターガソリンの設定がない点、全パワートレーンに共通して2駆の使用がない点は注意です。今回の年次改良においてパワートレーンのスペックに改良は加えられていませんが、ハンドリングのダイレクト感を向上させるため、リアボディ部分にブレースの追加を実施することでボディ剛性の向上が行われていたり、スムースな発進やアクセル操作に対するリニアリティの向上のための走行制御の改良が 450H プラス、350H、350に、前後トルク配分の見直しが350に行われていたり、室内の静粛性を高めるための改良が行われています。また、オーバートレール仕様では電子制御サスペンションの専用チューニングが行われており、オフロード走行時の乗員の揺れを軽減する特別装備が与えられています。外反色にはご覧の通り NX としては全12色が設定されており、今回の年次改良のタイミングでソニックカッパーが NX にも設定されましたが、オーバートレールの場合、全色を選択できるわけではなく、ご覧の7色から外反色を選択することになります。グレードのコンセプトに反する外反色は選択できないようになっているため、注意です。今回の展示車両はオーバートレール限定色であるムーンデザートであったため、後ほどの外観紹介にてご覧ください。続いて内装色についてです。内装色としてはご覧の9バリエーションが設定されていますが、こちらもオーバートレイルの場合、そのコンセプトにのっとったモノリスという内装色とジオレイヤーと呼ばれるオーナメントの組み合わせ一択となっていることが注意であり、こちらも後ほどの内装紹介でご覧いただけます。外観紹介を行っていきます。展示車両の仕様としてはグレードがオーバートレール、プラグインハイブリッド仕様の 450H プラスとなっています。まずはフロントフェイス周りからです。外観に関しては年次改良のタイミングで大きな変更は加えられていません。特徴としてはレクサスおなじみのスピンドルグリルであり、複雑なメッシュ形状が光を反射させ、高級感が先代よりも増しているように感じます。また、下部にはダクトのような形状が設けられており、SUV らしい力強さも兼ね備えています。オーバートレール仕様ではご覧のメッシュ形状をベースにマットブラック仕立てとなっている点が特徴であり、実車を見ると、作り込みの精密さとマットカラーの武骨さが非常にマッチしていました。このスピンドルグリルは切り立ったデザインのようになっていますが、それに向かってボンネットやライトのラインが絞り込まれており、非常に立体的なデザインとなっています。
ライトユニットに関してはデイタイムライトがライトユニット内に格納されており、非常にシャープになっています。NX の場合、横にライトユニットが配置されているためより切れ長のデザインとなっています。こちらはオーバーとレールに標準装備となっています。改めてフロントを引きで見ていますが、やはり立体感を非常に感じます。ボンネットの形状なども非常に複雑であり、こだわりを感じますね。サイドに回り込んできました。新型 NX のボディサイズは全長 4660mm、全幅 1865mm、全高 1660mm となっており、先代から全長プラス 20mm、全幅プラス 20mm、全高マイナス 5mm と変わっておらず、先代からの取り回し性はほぼ変わっていないものと想像できます。ちなみに兄弟車の RAV4PHV と比較すると全長プラス 60mm、全幅プラス 10mm、全高マイナス 25mm と、よりロー&ワイドな佇まいとなっており、このことからも都市型のクーペライクな SUV であることがわかります。ボディサイドにも先代と比べるとおとなしめではありますが、複雑なラインが重なっており、斜め後ろから見た際の踏ん張り感が強調されるよう、リアフェンダーがしっかり張り出しています。サイドのデザインに関しても年次改良のタイミングで大きな変更を加えられていませんが、オーバートレール仕様ではルーフレールが標準装備かつブラック、ドアウィンドウモール、ドアミラーカラー、ドアハンドルがブラックとなることでより引き締まった印象を与えてくれます。ホイールデザインはご覧の通りとなっています。ホイールデザインに関してもオーバートレール仕様ではご覧の通り、マットカラーのホイールが装着されており、砂汚れなどがむしろ似合うようなコンセプト通りの足回りの衣装となっていることに加えて、オフロードの走破性強化のため、オールテレインタイヤが特別設定されています。リアに回り込んできました。リアデザインに関しても大きな変更は加えられていません。特徴的なのが L 字と一文字を組み合わせたこのテールランプですね。しっかりと面発光しており、街中でも存在感はかなり大きいかと思います。もう一つの特徴はレクサスエンブレムがリアからなくなり、ロゴによってブランドをアピールしてることだと思います。こちら昨今の流行りというものもあるかと思いますが、副産物としてリア全体のバランスが良くなったように思います。マフラーは完全に隠されているデザインとなっており、ボディ下部も非常にスッキリしています。リアデザインに関してはオーバーとレール仕様においても特別装備はありません。内装チェック。まずはトランクから実施していきます。トランク容量はご覧の通り非常に広々としており、この車両はプラグインハイブリッドの仕様にもかかわらず床面が高くなっているといった実用面のデメリットを感じませんでした。全く不便を感じることなく活用できるサイズ感だと思います。床面とか移行口もフラットであり、荷物を出し入れする際に持ち上げずに済むのもポイントです。床下収納もある程度確保されています。プラグインハイブリッドの場合はこちらにケーブルなど入れるのかもしれませんが、他のパワートレーンでは収納として使えるかと思います。右サイドには買い物袋用のフックがあり、左側にはフックと給電用のアクセサリーコンセントがついています。こちらプラグインハイブリッドには標準装備、ハイブリッドにはオプションとなっています。残念なポイントとしては後席が6対4の分割加藤となっていることです。4対2対4の分割ではないため、アームレスト部分だけを倒してスキー板のような長尺ものを積むことができません。オーバーとレールのようなアウトドア趣味に適した仕様が設定されている車ですので、少し残念ですね。続いて運転席周りの紹介です。ドア内張りはこのようになっており、
展示車の内装の組み合わせは前述した通り、モノリスとジオレイヤーのオーナメントが組み合わされています。特にこのオーナメントの作り込みが非常に精密であり、緑がかったモノリスの内装カラーと非常にマッチしており、所有満足度をかなり高めてくれます。質感としては手で触れるところはすべてソフトパッドウィンドウ台座周りもメッキ処理が加えられていたりと質感としては隙なしといった印象でした。運転席に乗り込みました。ステアリングデザインはこのようになっており、年次改良による変更はありませんが、次世代のインフォテイメントシステムが採用されており、カラーヘッドアップディスプレイと連動した情報表示が可能となります。この機能を使うことで車線から目を離さずに自身の意図する機能を選択できるようになる装備となっており、ヘッドアップディスプレイ含め、全グレードに標準装備な点が嬉しいところです。メータデザインはこのようになっており、こちらも年次改良による変更点はありません。TFT 液晶メーターによって様々な情報表示が可能となっていますが、弟分である LBX などから採用が始まっているフル液晶メータの情報表示量にはどうしてもかなわない点であり、レクサス内でのヒエラルキーの逆転現象が起きているのは複雑なところです。予防安全装備としては、最新のレクサスセーフティシステムが導入されており、前走車と一定の距離を持った走行を支援するレーントレーシングアシスト機能や、右左折時の歩行者などにも対応するプリクラッシュセーフティなどが全グレード標準装備されています。また、さらなる安全装備として、車両の周囲をカメラにて確認できるパノラミックビューモニター機能が全車標準装備、駐車を車両が実施するアドバンスドパーク機能がリモート機能付きが 450H プラス、350H のベースグレード以外に標準装備、それ以外のグレードには装備不可となっていましたが、今回の年次改良のタイミングで350にリモート機能非対応ですが、標準装備となり、より安全装備関連が充実しました。ナビ画面はこのようになっており、14インチの非常に大きなものが採用されています。存在感はたっぷりですが、ドライバーの方に傾けられており、ダッシュボードへの突き出し量も抑えられているため、運転中の視界を妨げることなく、わずかな視線移動で情報をキャッチできるので非常に運転に集中しやすい環境が整えられている印象です。この14インチナビはオーバーとレイル仕様にも標準装備となっています。このナビに関しては Apple CarPlay、Android Auto に対応していますが、ご覧の通り、サクサク動いてくれるようですので純正ナビにありがちなカクつきにイライラすることはなさそうです。画面下部にはシートヒーターやステアリングヒーターが常時表示されており、エアコンの温度調整はダイヤルにて行います。ただ風量調整などは物理スイッチではなくなってしまっていたので走行中に直感的に操作できるかどうか少し不安です。その下側には運転モードの切り替えスイッチが配置されており、ダイヤル操作することでエコ、ノーマル、スポーツの運転モード切り替えが可能となります。その横にはオプションとなりますが置くだけ充電スペースが確保されています。この充電スペースはスライドして収納することが可能となっています。収納した後の下部には小物入れスペースがあり、タイプ C の USB ポートとシガーソケットが配されています。細かな改良ポイントですが、置くだけ充電の充電範囲の拡大や USB ポートが2個に増設などが行われているそうです。その後ろには握りやすいシフトノブがあり、電動パーキングブレーキ、ブレーキホールドボタンなどが集約されています。今回のレクサスの内装として非常に印象的なのが、スイッチの数が減り、各機能ごとに集約され、何がしたいかによって、
直感的にどこに手を伸ばすべきかが決まるようになっているため、操作性が格段に上がってるように感じました。左側には縦に2つのドリンクホルダーがあります。アームレスト内にもそれなりな深さの収納スペースがあり、おなじみになりますが、運転席助手席どちらからも開閉可能です。また、NX には各部にイルミネーションが仕込まれており、全14色のカラー設定が可能で、光による質感の向上も行われています。こちらもオーバーとレイルには標準装備となっています。シートの形状もレクサスおなじみのハンモックのような包み込む形状をしています。サイドの張り出しが大きく芯が通ったようにがっしりしているため、自然と楽な姿勢となるように矯正してくれています。快適装備としてシートヒーター、ベンチレーションが全グレード標準装備となっており、好きなしの装備となっています。続いて後席に乗り込みます。後席のドアの内装も前席同様に質感が担保されていました。後席にも E ラッチが装着されており、前席で説明した安全機能は特に後席からのお子さんの乗り降りに特に役立つように思います。足元のスペースとしては運転席を身長170センチの私のドライビングポジションに合わせた状態で手のひらが1つ分、ギリギリ足が組めるぐらいのスペースがあり、余裕の空間が確保されていました。暗くて動画では伝わりにくいですが、センタートンネルの張り出し量も4駆車両にしては低く、このような姿勢で中央のスペースに座ることができます。快適とは言えませんが、お互いに融通し合えば長距離移動も3人掛けでこなせるかなと思います。センタートンネルには後席シートヒーターのスイッチとアクセサリーコンセント、2口の USB タイプ C のポートがあります。後席シートヒーターは 450H プラス、バージョン L、オーバーとレールが標準装備、F スポーツにオプション、ノーマルグレードでは装着不可となっています。また、快適装備としてこちらの展示車にはパノラマルーフがオプション装着されていました。こちらは年次改良前にはプラグインハイブリッド仕様には装備不可でしたが、採用の要望が多かったのか、今回の年次改良のタイミングでオプション選択可能となっています。こういった細かな改良はありがたいですね。もう一つの選択肢としてムーンルーフの設定が挙げられますが、ご覧の通り、開口幅がそこまで大きくなく、後席乗員がそこまで恩恵を受けられないため、できればパノラマルーフを選択したいところですね。改めて後席からの内装の前景はこのようになっております。14インチナビに目が行きますが、それ以外にも前述した通りスイッチ類の集約により非常に操作系がシンプルにまとめられており、ドライバーオリエンテッドな運転席が今すぐ運転したいという気持ちにさせてくれる雰囲気を醸し出していました。私がオーバートレイルを購入するならという妄想に基づき、見積もりシミュレーションを実施してみました。パワートレーンにはやはりガソリン車がマッチしていると考え、2.4 リッターターボの350を選択。ボディカラーは限定色のムーンデザートを選択しました。こちらオプションカラーではないため、追加料金はかかりません。その他のオプションに関してはレクサス社のため、ほとんど装着されており、開放感アップのため、パノラマルーフ、マーク・レビンソン、置くだけ充電、デジタルキーなどの装備を装着し、支払い総額が約700万円となりました。やはりかなり高額となってしまいますね。ただ、中古車価格サイトを分析すると現行の NX の場合、1万 km 走行ごとに値落ちは40万程度と値落ちがしづらい車両かと思いますので、コスパという観点では優れた車両かもしれません。まとめです。初めてオーバーとレール仕様の実車を見ることができましたが、
随所のマットブラック仕立てや内装のオーナメントの精緻さなど、武骨さを感じさせつつ、作り込みの細かさで質感の高さを演出する相反する要素を高い次元で両立した車両であることがよくわかり、今後登場するであろうその他の車両のオーバートレール仕様も非常に楽しみとなりました。今回の動画の内容は以上となります。このチャンネルでは他にも新型車の情報や愛車のスープラ関連の DIY 情報の発信を毎週行っております。また、ブログも運営しており、そちらでも自動車関連情報を発信しておりますので、概要欄のリンクからぜひご覧ください。これからも自動車好きの方の参考となる情報を発信していくよう努めてまいりますので、動画の高評価とチャンネル登録のほどよろしくお願いいたします。